皆さんこんにちは。今日は2023年上半期に買ってよかったものを10個ご紹介していこうと思います。今年ももう折り返しということにすごくびっくりしているんですけど、この半年の中でも結構いいなと思うものに巡り会えたので、皆さんの参考になったらいいなと思います。まず1つ目がこちら。これは洗面台の排水口に置くゴミ受けになります。これ結構おすすめしてる方が多くって、私も欲しいなって思いつつ今年に入ってようやく購入しました。もともとはこんな感じのプラスチックのゴミ受けが洗面台の排水口についてたんですけど、これだとゴミを取り除いたり、あとぬめりを落とすのに溝がたくさんあったり、ちょっと縦長だったりするのもあって、結構掃除が大変だったんですよ。こっちのゴミ受けに変えたら形がシンプルなので、この溝のところにちゃんと髪の毛とかゴミとかが溜まってくれて、掃除する時にサッて取るだけで良くなったのと、あとはステンレスでできてるのであんまりぬめりとかもプラスチックのに比べると気にならなくなりました。本当にちっちゃい変化だとは思うんですけど、毎日使う場所だし、どうしても汚れが溜まりやすい場所なので、洗面台の掃除めんどくさいなって思ってる方、これに変えてみるのおすすめです。次はこちら。これは無印良品の平ざるになります。さっきのパンチングとちょっと見た目は似てるんですけど、これは料理用の平ざるになります。私無印良品のキッチンコーナーよく見に行くんですけど、今までずっと平ざるを素通りしていてなんですけど、この平ざるの使い勝手がすごくいいっていうのを聞いて、私も使いたくなって買ってしまいました。この平ざるのいいところは深さがあまりないというところです。結構ざるってボールの形をした深めのものが主流だと思うんですけど、特に一人暮らしをしていて一人分のご飯を作るってなると、あんなに大きいざるは必要ないかなって思うことが結構あるんですよね。あとは収納も場所を取ったり、洗い物もちょっとめんどくさかったりなんですけど、この平ざるはお皿のような形をしているので洗うのもすごく楽だし、この大きさだとちょうどね、私が持っている丸いお皿と大きさがほとんど一緒なので、重ねておくことで野菜の水切りにも使えるし、お蕎麦とかおそうめんとかの盛り付けにもちょうどよくって、ちゃんと底の部分にも足がついているので衛生的にも安心して使えるっていうのがポイントです。ちょっとざるにしては若干値段が高いかなって思ったりもするんですけど、絶対元を取れるくらいたくさん使えるので、これは一人暮らしの人とかキッチンが狭くてっていう人にすっごくおすすめです。はい、次はこちら。これは金網になります。これはお正月の動画からもう活躍しているので知ってる方も多いかなと思うんですが、この下の白い部分がセラミック焼きになっていて、これをこのままコンロの火にかけたり、あと冬場だとコロナストーブの上なんかに置いておくと、この上に置いた食材が網焼きできるっていう仕組みになっています。私は今年お餅を焼くのに網が欲しいなと思って買ってみたんですけど、お餅だけじゃなくて食パンとか、あとお魚を焼くのにも重宝しています。これを使って焼いてみてよかったのは、網焼きで焼けた食材はすごく美味しく感じるのもあるんですけど、火を使ってるのが目に見えてわかるっていうのがすごく良かったなと思いました。私の家はトースターがないので、普段何か焼くってなったら魚焼きグリルを使っていたんですけど、どうしても蓋を閉めてしまうので火を使っていることを忘れて高確率で焦がしてたんですよね。なんですけど金網を使って焼くようにしてからは、コンロの火を使ってるのもパッと見ですぐ分かるし、焼く作業に集中できるようになったことで焦がすことがほとんどなくなりました。
意外とこう網焼きにした方が安全に料理ができるんじゃないかなと個人的には思っています。あとお手入れも割と簡単で、セラミックの部分はあんまりゴシゴシ洗うと剥げてしまうので、水でさーっと流して、でコンロに火をかけて水気を飛ばして、で収納してっていう、結構シンプルです。網焼き挑戦してみたいよっていう人とか、魚焼きグリルとかトースターが家にないよっていう人もこれ使ってみるのおすすめです。次はこちら。これは木工アトリエ工藤さんのカッティングボードです。これは先日のクラフトフェアで購入してきたものです。今までまな板は無印良品で買ったものをずっと使ってたんですけど、自分の気に入った形のおしゃれなカッティングボードがいつか欲しいなってずっと思っていて、先日のクラフトフェアで一目惚れしたものを購入しました。これちょっと珍しい形をしていて、でさらによく見ると上の部分だけ縁取りがついてるんですね。もちろんまな板としてもう大活躍してるんですけど、パウンドケーキなんかを焼いたのを切ってそのまま出したりみたいな、お皿みたいな感じで使うのも可愛いかなと思っています。でこの縁取りがこの表部分だけしかついてないんですね。私はまな板を使う時はお肉とか野菜とかで面を分けたりしてるわけじゃなくて、ずっと同じ面を使う派なのでどっちで切ってたかっていうのがパッと見で分かるのはすごく使いやすいですね。私は桜の木でできているカッティングボードを選んだんですけど、他にも確かオークとかウォルナットとかのものもあったと思います。使っていくうちに経年変化で深みのある色になっていくみたいなので、その変化もすっごく楽しみで長く使っていきたいなと思います。続いてはこちら。これはビオレの洗顔ジェルになります。これはすごく人気商品らしいんですが、数量限定なので一度販売停止してしまったみたいでなんですけど、最近また再販をしていて、松本清とかにも売っていたので思わず購入してしまいました。これはここに書いてあるようにザラザラ油っぽい肌の毛穴汚れをケアする洗顔ジェルっていうことで、洗顔ジェルなので泡立てて洗うっていうよりはクレンジングみたいにこう伸ばして、で気になるところにくるくるこうマッサージしながら洗い落とすっていう感じのものになってます。で私は結構鼻とか鼻周りがすっごい油っぽくなってしまうタイプで、特に今みたいな夏の時期になってくると油のベトベトが気になって 2,3 回くらい一気に洗顔しちゃったりする日もあったんですけど、これを一回使ってみたら毛穴に入り込んでるこうブツブツした感じの角栓とかが溶け出したり、あと黒ずんでいる毛穴とかも割と溶けてくれて、全て取れるっていうよりはこう柔らかくしてくれる、浮かせてくれるっていう感じですごい洗い上がりが気持ちよかったです。なので私みたいにちょっと油っぽいのが気になるっていう人はこれ使ってみてほしいなと思います。値段もね安い方かなと思いますので購入しやすいと思います。ただこれ毎日使うのはちょっと強いかなって思っています。若干ピリつくところがあるので週に1回くらいのペースでたまにこうザラつきが気になるのを洗うっていう使い方がいいんじゃないかなと思います。次はこちら。これはダルトンの石鹸ホルダーになります。これも結構有名なものなので持ってる方は多いかなと思うんですけど、洗面台とかあとお風呂場で石鹸を浮かせておくことができるっていう、そういうものになります。その先端にこういう感じのボコボコした部品がついていて、でここがマグネットでこうやって取り付けられるようになっています。このギザギザした部品をこういう石鹸の真ん中にこう押し込んで取り付けることができて、
で石鹸をこうやって磁石でホルダーに取り付けることができます。でこの丸い方が吸盤になっているので、これを鏡だったり壁なんかに取り付けることで石鹸が浮かせて収納できるっていう仕組みになってます。結構お風呂場は特に石鹸の受け皿みたいなのを置いておくと、そこからどんどん石鹸のカスとかが溜まってしまったり、ぬめりが出てきたりして掃除がすっごいめんどくさいなって思ってたんですけど、これを買ったらもう石鹸のぬめりの問題が全くなくなったので、すっごく重宝してます私は特に体を洗ったりとかするのに石鹸を使っているので、もし私みたいにお風呂場で石鹸使うっていうタイプの方はこのホルダーで石鹸手動してみるのすっごくおすすめです。あと吸盤タイプなのでたまに落ちてくるかなって思ったんですけど、全然落ちてくることはなくって、なので結構長く使えるんじゃないかなと思います。次はこちら、これはゲームサーのスマホ用ゲームコントローラーになります。今年のゴールデンウィークにマインクラフトにハマりまして、で私はスマホのアプリでやってるんですけど、スマホの画面で操作するってなるとどうしてもタップしないといけなかったりするので、画面が狭くなっちゃったり、あんまりうまく反応してくれなかったりして、ちょっとゲームしづらいなって思っていて、で誕生日プレゼントにこのコントローラーをもらいました。これはここにライトニングの端子がついているので、私は、iPhone なのでこの端子のところにスマホをつなげて、でこのコントローラーが横にこう開くようになってるので、こんな感じで挟んで、これでセット完了っていう感じです。でここの緑の部分が光ってるんですけど、スマホから電力を供給してコントローラーが操作できるようになるっていう仕組みになってます。このゲームコントローラーはスイッチのコントローラーと仕様が結構似ているみたいです。なので本物のスイッチを使っているような感覚でスマートフォンのゲームを楽しめるっていうところがポイントです。あとこのコントローラー、ここにライトニングケーブルを挿す場所があるので、ゲームをしながら充電もできるっていうのもすごいいいところですね。結構マインクラフトやってるとすぐに充電がこう減っていってしまうので、すごくこれはありがたいですね。ゲームコントローラーを私は使い慣れてなかったんですけど、実際にこれでマインクラフトやるようになってから、コントローラーってこんなに操作しやすいんだなって感動しました。スイッチとか持ってないけどスマホゲームから始めてみたいなっていう人とか、なんかスマホゲームもうちょっと楽しくやりたいなっていう人、これすっごい使いやすいのでおすすめです。あと付属のケースもついてるので持ち運びとかも結構しやすくていいんじゃないかなと思います。次はこちら、これは IKEA のベッドトレイです。これも動画でちょくちょく出てきていると思うんですけど、折りたたみのテーブルになります。この裏側にこんな感じで足がついていて、これを開くとこういうテーブルになります。で私はピクニックとか、あとはベッドの上とかでちょっと作業するのに使える、そういう折りたたみの机が欲しいなと思って探していたんですよ。で、欲を言えばこの天板のところでノートパソコンが開けるくらいの大きさがあって、でさらにこの机の下に足が伸ばせるくらいの高さがあったらベッドの上とかでも使えるしいいなって思ってたんですけど、あんまりその条件を満たしてるものがなくって、高さがね特にそういう条件を満たしてるものが少なくって、高さがあるものでもこの足が2段階で伸ばせるみたいなのとかばっかりで、でも2段階で伸ばして折りたたむっていうの結構めんどくさいなって思っていたので、パッて開くだけで
高さのあるそういう折りたたみのものがないかなって探して IKEA のこのベッドトレイにたどり着きました。ベッドで使える机っていうのでやっぱり足が通せるくらいの高さっていう風に設定されていたので、すっごくこれがちょうど良かったです。でこの天板の大きさもノートパソコンが普通に使えるくらいの大きさでちょうどよくって、でさらにこれ折りたたむとこの横にこれ持ち手があるんですけど、こんな感じでお盆みたいに使うこともできるんですよ。なので、例えば縁側でちょっとおやつ食べたいなっていう時におやつを置いて運んでいって、で足を開いて机にして食べるみたいなこともできます。機能性が私にとってはすごく良かったなと思いました。これはピクニックに持っていくのはもちろん、冬なんかはベッドの上で眠くなるまで編み物をしてたんですけど、その編み物をする作業台としても活躍してました。で眠くなったらこのトレイごとベッドの横に置いて眠るみたいな使い方をしています。別になくてもいいものじゃなくてもいいものなんですけど、いろんなところで作業が気軽にできるっていうのは結構ベッドトレイのいいところだなって思いました。次はこちら、これはアサヒのエビオス錠です。私は結構お腹が弱い方なので、ビオフィルミンっていう整腸剤を昔から家に常備していたんですけど、最近エビオス錠もいいよっていうのを聞いて家に置いておくようになりました。これは整腸作用があるっていうよりは胃腸に効くらしくて、ここには胃もたれ、消化不良、あとお腹の張りに効くっていう風に書かれています。これは私は美味しいものを食べ過ぎたなっていう時に飲むようにしていて、最近は特に旅行先で美味しいものを食べたりとか、あと友達とご飯食べに行った後とか胃もたれがすごかったり、あとお腹がポコポコしてしまって張ってしまったりとかっていうのが多いので、そういう風に感じた時に飲むようにしています。これ一回飲むと寝る前くらいにはそういう胃のムカつきとかお腹の張りっていうのが気にならなくなるくらいにまで落ち着くので、割と効くんじゃないかなと思っています。1個難点として1回につき10錠飲まないといけないんですね。なのでちょっと錠剤飲むのが得意じゃない人は飲むのが苦痛かもしれないです。私も結構お薬飲むのが得意じゃないので 2,3 粒くらいに分けて飲んでいます。そういうお腹の調子心配だなって思う方はこれ試してみてほしいと思います。次がこちら、これは藤井風さんのオフィシャルピアノスコアになります。これはピアノの楽譜になっていて、風さんがこれまで出してきた楽曲のソロバージョンと弾き語りバージョンの楽譜が楽しめるようになっています。結構私はピアノ弾くのが好きなので、気に入った曲とかがあったら楽譜を買ってきてそれを見ながら弾くっていうのを楽しんでいるんですけど、この楽譜のすごいところはこれが公式で出されてるっていうところなんですよ。大抵気に入った曲を買いに行くとその人の楽曲をピアノアレンジしてる他の人がいて、でその人が作った楽譜っていうのが販売されてるケースがほとんどなんですけど、これは風さんがピアノアレンジに落とし込んで弾いてるあの感じを楽譜に落とし込んでいるっていうものになります。なのでこの楽譜を見ると藤井風さんの弾き方とか風さんの弾き方の癖なんかも分かったりするっていう本当にコアな楽譜になっています。でさらにですね、この楽譜一つ一つに風さんからのアドバイスっていうのも実は載っていて、でしかもソロと弾き語りあるので、特に弾き語りなんかは歌い方のコツみたいなアドバイスみたいなのも載っていて、もう本当に感動しました。風さんの弾き方をそのまま再布しているのでものすごい難易度は高いんですけど、その分弾けるようになった時の達成感がすごいので、
ぜひねピアノ好きで風さんが好きっていう方には手に取ってほしいなと思います。今の時点で私が弾けるようになったのは死ぬのがいいわと帰ろうと、こっちだとダム、あとはそうピアノの弾き語りのボーナススコアっていうのでエド・シーランの「シェイプ・オブ・ユー」の楽譜も一応弾けるようになりました。もう本当にねこれ多分一生かけても全部は多分弾けないので、そうだから逆に言うと長く楽しめる楽譜集になってるんじゃないかなと思います。はい、いかがだったでしょうか。正直他にも買って良かったなと思うものはいくつかあったんですが、今回は実際に使ってみて良かったなと思うものを選んでみました。もしよかったら参考にしてみてください。ここまで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。